こんにちは。今日はダイソーから発売されている300円スピーカーを改造しました。こちらが改造後の完成品です。具体的に何をしたかというと、スピーカーエンクロージャーを作りました。スピーカーエンクロージャーの種類にはいろいろあると思うんですけども、今回はバックロードホーン型のスピーカーエンクロージャーを作りました。バックロードホーン型ってのは結構低音領域を増幅するような特性を持ったスピーカーエンクロージャーのことです。それでは作る過程を動画にまとめましたので、どうぞご覧ください。これが今日使うダイソーの USB ミニスピーカーです。これでもなかなかいい音がするらしいんですけど、これをさらに改造していきます。ちなみに価格の方は税抜きで300円です。安いですね。早速箱を開けて分解します。裏のネジ4箇所を外すとスピーカーとアンプが出てきます。大丈夫かと思うくらい細い配線でつながれています。コストカットの賜物です。こちらの右側に映っているアンプは後で使うので取っておきます。スピーカーユニットは高音の部分は金属でできています。この金属であるということを除くとなかなか良さそうな作りをしています。スピーカーを分解し終わったので、次はスピーカーエンクロージャーを作ります。スピーカーエンクロージャーとは、このスピーカーユニット本体を収める箱のことです。スピーカーエンクロージャーの寸法は横が 110mm、 奥行き 200mm、 縦を 200mm にしました。これは 200mm、200mm が 3D プリンターで印刷できる最大のサイズだからです。設計を始める前にまず完成図面を見てもらった方が分かりやすいと思います。これが完成図面です。これはスピーカーエンクロージャーの断面図です。小さな部屋が一つと、それにつながってる道みたいのがうねうねしてますね。設計ではその小さな部屋の部分と道の部分を設計します。設計するものは3つあります。スピーカーユニットが取り付けられているこのチャンバーって部分ですね。空気室です。その空気室はちょうどこの部分に相当します。次にこのスロート、喉と呼ばれる部分を作ります。ちょうどこの部分ですね。つなぎ目の部分です。そして次にこのネック、首と呼ばれる部分を設計します。このネックというのは音が通る道のことです。ちなみにチャンバー、スロート、ネックっていう言い方が正しいかどうかは分かりません。誰か知ってる人がいたらコメント欄に書いてください。まとめるとこんな感じです。スロートの断面積を決めます。次にチャンバーの体積を決めます。そして最後にネックの断面積を決めます。ネックの断面積はスロートから離れるほど大きくなるように設計します。ちなみに設計方法は概要欄のリンクを参考にしています。注意点として、今やっている設計というのは数ある設計方法のうちの一つに過ぎません。なので絶対に正しいというわけではありませんので注意してください。まずエンクロージャーの外形を描きます。 200mm×200mm に設計します。最初にスロート断面積を決定します。これはスピーカーユニットの振動板の面積 ×0.8 にします。スピーカーユニットの直径は 45mm です。なのでスロート断面積は 12.7 平方センチメートルになります。次にチャンバー、空気室の体積を決定します。先ほど決めたスロート断面積をここで使います。ちなみに F というのはクロスオーバー周波数のことです。だいたい 200Hz くらいに設計するといいらしいです。計算結果なんですけども、チャンバーの体積は 0.63 リットルになります。今回スピーカーの横幅は 100mm に設定しました。立方体の容量が 0.64 リットルになるためには 100mm×80mm×80mm に設計すればいいことになります。今回はこの 80mm×80mm で設計しました。 CAD ソフトに寸法を記入します。次にエンクロージャー内の音が通る道を設計します。今回は全長85センチにしました。こんな感じで大まかにレイアウトを書いていきます。ここら辺はかなり自由度があるので、皆さん自分でいろいろ試してみてください。よく見てる方は気づいたと思うんですけども、ネック始まった直後は幅が狭いです。
そして出口付近になると幅は広くなっています。この広がり方というのを次に設計します。広がり方の設計方法はいろいろあると思うんですけども、今回はスロート断面積に指数関数をかけることによって実現します。指数関数の係数で M というのがあるんですけども、これは広がり係数のことです。この広がり係数が大きくなるほど広がり具合が大きくなります。今回は広がり係数は 1.0 に設定しました。今回スピーカーの幅は10センチに設計しました。なのでスロート断面積を10で割ることでネック部分の幅がわかります。こんな感じでネック部分の幅が計算できました。これを実際に設計図の方に書き込んでいきます。これは今5センチごとに太さをメモしていってる様子です。ネックの曲線部分については設計が難しくなるので、始まりと終わりの箇所で太さが同じになるように設計します。先ほどメモした太さの部分を直線で結んでいきます。ここまでくればネックの設計はほぼ完成です。下書きに使った直線、曲線を消します。こんな感じでチャンバー部分とネックの設計が終わりました。なんかうまいこと設計できてるような感じがします。次にチャンバー部分の角を曲げていきます。ここを丸める工学的な根拠は特にありませんが、なんか丸まってた方がかっこいいので丸めます。出口部分についても同様に丸めます。こっちは完全に見た目重視ですね。これで二次元図については完成しました。次にこれを立体にします。はい、できました。コーマーだとスピーカーの取り付け穴が開いていないので、こんな感じにですね、スピーカーの取り付け穴を開けます。スピーカーユニットの寸法をメモしたら、これと全く同じ寸法でこちらのエンクロージャーの方に穴を開けます。次にスピーカーケーブルを通す穴を開けます。今回はスピーカーケーブルについて特にこだわりはありません。適当なケーブルを使います。上の部分に穴を開けて通すようにしました。これは今側面板をつけた状態です。ネックの角の部分が直角なので、この部分を丸めていきます。この部分を丸める根拠というのは特にありませんが、なんかやった方が良さそうなので丸めました。これでエンクロージャーの 3D モデルは完成しました。次にこのモデルを 3D プリンターで印刷します。これが 3D プリンターで印刷する時のモデルです。よく見てみると印刷に22時間かかります。またフィラメントも 420g 使います。めちゃくちゃだるいです。今回 3D プリンターの設定でフィルデンシティは 12% に設定しました。 12% で設計するとこのように内部は格子状の空洞になります。これがいいのか悪いのかというのは正直よくわかりません。一方でフィルデンシティを 80% くらいと高く設定することで内部を充填することもできます。こんな感じで中身ぎっしりです。ただこの場合だと印刷に54時間もかかるし、フィラメントもめちゃくちゃ消費します。なのであんまし現実的な設定ではないと思います。なので先ほどのフィルデンシティ 12% で印刷しました。こんな感じで半分ずつ印刷します。この作業を合計で4回繰り返しました。これは断面図です。うまいこと印刷できていると思います。角を丸めるための曲線も非常にうまく印刷できていると思います。細かい部分はうまく印刷できていますが、全体的に見てみると少し形が歪んでいます。これはある程度予測していたんですけども、印刷物が大きくなってくるとこのように歪んでしまいます。例えば上面を合わせるようにくっつけると、この下の部分についてはこれだけずれています。だいたい2ミリくらいずれています。
スピーカーの見た目を良くするために印刷時についた印刷ゴミをヘラで削り取っていきます。エンクロージャーを接着する前にあらかじめスピーカーケーブルを通しておきます。これは印刷歪みが思ったよりも大きかったのでこのようにしました。接着剤は小西から出ている G クリアーを使います。透明なので失敗しても目立ちません。またこれが一番よくくっつきました。反対側のエンクロージャーにも同じように接着剤を塗って貼り合わせます。はみ出した接着剤については無水エタノールできれいに拭き取ることができます。透明な接着剤を使ったので拭き残しがあっても目立ちません。接着剤が乾燥したら次にスピーカーユニットを取り付けます。スピーカーをエンクロージャーに固定するためのカバーを作りました。ステレオで音楽を楽しみたいのでもう一台同じものを作りました。左右で色が違うのは途中で使うフィラメントが変わったからです。こんな感じでエンクロージャーの音の出口部分には手がすっぽり入るくらいの大きさです。次に皆さんお待ちかねと思いますが音質のテストをしたいと思います。アンプは先ほど取っておいたものを使います。それではどうぞ。最後にアンプを変えた状態でテストしてみたいと思います。家にあったよくわからないアンプを使いました。ダイソーよりかは確実に性能はいいと思います。動画じゃ少し分かりにくかったんですけども、こちらのアイワのアンプは低音領域まできっちりと駆動してくれるといった感じですね。その証拠にアイワのアンプを使うと振動板がかなり振動します。今回初めてスピーカーエンクロージャーの設計作成というのをやってみました。作ったスピーカーは低音領域がブーストされたような特性になりました。初めてスピーカーを作ったにしてはよくできたと思います。皆さんはこのスピーカーはどんな感じに聞こえましたかね。それでは動画のご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。